Selamat siang、ゆうせいです。2024年5月29日、世界周遊160日目です。ということで、今どこにいるかというと、今回の旅第16カ国目、マレーシアにやってきました。ということで、マレーシア編、レッツゴー。現在いるのはクアラルンプール国際空港第2ターミナルです。エアアジアのターミナルですね。アライバルホール出たところ SIM カード屋さんありますが、楽天モバイル使えるので今回は SIM カード買いません。出て左にまっすぐ行くと ATM があるのでお金を下ろしたいと思います。はい、ということでお金を下ろしました。今回は200リンギットです。1リンギット33円なのでだいたい6600円。マレーシアは結構クレジットカード使えるようになっているのでこれだけにしました。そして今回の滞在は3泊4日です。現在の時間は午前7時30分。日本との時差は1時間あります。これから仕事があるのでプライオリティパスで入れる到着ラウンジに行きたいと思います。それではプラザプレミアムラウンジ行ってみましょう。それでは仕事開始です。このプラザプレミアムラウンジには空港 Wi-Fi とは別の Wi-Fi がありますが、そんなに早くはないですね。さっきのプラザプレミアムラウンジをプライオリティパスで利用する場合最長2時間なので、これから別のラウンジに移動します。さっきのラウンジがあったのは到着ロビーのフロアです。そしてもう一つのラウンジは出発ロビー。ファミリーマートの横の道をまっすぐ進むとあります。さっきのラウンジよりは Wi-Fi 早いですね。それじゃあまた仕事始めます。さっきのラウンジを利用してからまた3時間経ったので、今度はカフェに行きたいと思います。今出発ロビーなのでこれから到着ロビーに戻ります。ここは第2ターミナルでエアアジア専門のターミナルですね。クアラルンプール国際空港、本当に大きな空港です。今回はこのオールドタウンホワイトコーヒーで作業したいと思います。このカフェはマレーシアのチェーン店で結構有名ですね。はい、ということで今回注文したのはマレーシア発祥と言われているホワイトコーヒーです。これ1杯で 7.6 リンギットだったので日本円で250円。それではホワイトコーヒーいただきます。ホワイトコーヒーってコーヒーを焙煎している段階でマーガリン、砂糖、小麦粉を加えるんですね。確かにコクがあってすごく美味しい。結構甘いです。現在時間は午後5時。やっと仕事が終わったのでこれから予約したホテルに向かいたいと思います。空港からホテルまでは電車があるので電車を使います。電車の乗り場はこちら、空港の中にあるのですごく便利です。今回私が予約した宿はチャイナタウンの近くにあります。チャイナタウンまでは KL セントラルという駅まで行って、そこで乗り換えて1駅です。ということでまず KL セントラル行きのチケットを買いました。特急とそれからローカルの
電車があるんですが、今回は特急なので55リンギット、日本円で約1800円です。チケットはこんな感じで QR コード式。最初タップして入ったんだけど、出る時もタップしないといけないので、これは保管必須です。はい、ということで KL セントラル駅に到着。 KL セントラル駅は名前の通りクアラルンプールの中心的な駅なので、 KL 市内だったらね、ここからだいたいどこでも行けます。チャイナタウンに行くにはこの LRT、 赤色の電車ですね。行きましょう。ということでチャイナタウンまではこの赤色のLRT で行きます。ここから一駅、パサルセニ駅ですね。さっきチケットを買いました。これは 1.3 リンギットなので日本円でだいたい40円、すごく安い。パサルセニ駅に到着しました。さっきまで晴れてたのに雷雨です。スコールだね。もう宿後ろに見えてんだけど、これだとなかなか行けないですね。だいぶ雨が弱くなったので歩いて本日の宿にやってきました。トラベルハブゲストハウスです。ブッキング .com で予約してドミトリーの部屋3泊1人 64.76 リンギット、日本円にするとだいたい2100円です。現在の時間午後8時30分ということで、だいぶ遅い時間ですが、やっと雨が止んだのでこれから街を歩いていきたいと思います。はい、ということでね、街こんな感じ。ここがさっき言ったチャイナタウンの近くなんだけど、実はね、ここに有名なヒンドゥー教の寺院があります。夜ライトアップされててすごく綺麗だね。これそしてチャイナタウンが近いので、こっちは中国仏教の寺院ですね。赤ですごく綺麗ですね。ここ雨が止んだかなと思って街歩き始めたんだけど、結局雨がまたパラパラ降ってきちゃいました。でもこんな感じでここは結構賑わってますね。夜市かな。ここだったらこんな感じで屋根があるので雨が降ってても歩けます。そろそろお腹空いたんでなんか食べたいな。はい、ということでこの辺がチャイナタウンですね。こんな感じで中華料理、そして看板もほとんど漢字です。せっかくチャイナタウンにいるので今回は中華料理にしたいと思います。このお店。はい、ということで今回注文した料理はこちら、バターソースチキン with ライス、それから中国茶です。こっちが16リンギットなので日本円で520円、こっちはなんと1リンギット33円、合計で560円ぐらいですね。美味しそう。それではいただきます。これ炒めるときに結構バター使ってるね。かなり濃厚でコクがあって美味しいです。チキンは結構柔らかめでね、ちょっとピリ辛なので辛いの苦手な人だと汗かくかもしれない。中国茶。この赤いやつパプリカかと思って食べたら、これがめちゃめちゃ辛かった。すごい口の中が痛い。さっきの赤いやつ食べてから
汗が止まんないです。口の中がねすごく辛い。あれ食べなければそんなに辛くなかったんですけど、そしてこのお店なんとティッシュも有料らしいので、これティッシュ持参必須ですね。さっきの夕食美味しかったんだけど唐辛子が辛かった。まだ汗が引かないです。ということでね、宿に戻りたいと思います。はい、ということで宿に戻ってきました。明日も朝から仕事なので今日はこの辺でおやすみなさい。おはようございます。2024年5月30日世界周遊161日目です。今日は仕事があるので夕方から街散策します。現在時刻は午後5時、仕事が終わったのでこれから再びクアラルンプールの街散策をしたいと思います。ということでまずやってきたのは昨日暗くて行けなかったヒンドゥー教寺院です。寺院なので入場料はかかりませんが、靴を預けるのに20セントかかります。ということでクアラルンプールにある寺院スリマハ・マリアマン寺院にやってきました。この寺院が建設されたのは1873年です。ここが本堂の部分です。柱と天井がすごくカラフル。日本人にも有名なガネーシャ像、ヒンドゥー教の神様なのでもちろんあります。私があの寺院を前回訪れたのは6、7年前なんだけど、その時と比べてもう少し色がカラフルになっていたので塗り替えたのか、もしくは改修工事がされたようです。セントラルマーケットにやってきました。ここは1888年にオープンしたマーケットです。イギリス統治時代の建物ですね。クアラルンプールでお土産を探したいならここに来れば何でも揃います。私はメインバッグとサブバッグ合計で20リットルで旅行しているので、今回は何も買いませんが、せっかくなのでちょっと歩いてみたいと思います。セントラルマーケットの2階にはこんな感じでマレーシアとかインドネシアで有名なバティック屋さんがありますね。ろうけつ染めです。ろうを布に塗ってそれで染めると、ろうを塗った部分がその色に染まらないんですね。それで模様を描きます。セントラルマーケットを正面に見て右側の道にもこんな感じで小さな屋台がたくさん並んでます。朝から何も食べてなくてお腹が空いたので、このレストランで一旦食事にします。ということで注文した料理が来ました。今回はナシカンダール、マレーシア北部ペナン島で始まった料理ですね。こんな感じでお米にチキンとか野菜とかをたくさん乗せてくれました。それではいただきます。このナシカンダーというのはマレーシア料理なんだけど、昔マレーシアのペナン島に移り住んだインド系、タミル系のムスリムによって作られた始まった料理らしいです。だからね、結構使ってるスパイスがインド料理に似てますね。これちなみに付け合わせの卵はこんな感じで殻付きです。合計13リンギット、日本円で430円でした。美味しかった。ということでペトロナスツインタワーにやってきました。めちゃくちゃでかい。このペトロナスツインタワーが建設されたのは1996年、高さは451.9 メートルあります。片方のビルは日本が作り、片方の建物は韓国が作りました。ペトロナスツインタワーのさっきいた場所の反対側にやってきました。
ここはこんな感じで KLCC 公園になってて、緑が広がってます。水は出てないけど噴水もある。そしてこっちはツインタワー。せっかくなのでライトアップされるまで麓のショッピングモールを散策したいと思います。ショッピングモールスリア KLCC にやってきました。すごいなこりゃ。高級ブランドがたくさん入ってます。ショッピングモールでゆっくりしていたらいつの間にか暗くなってきました。空の色もすごく綺麗、そして噴水も出ています。もちろんツインタワーもこんな感じでライトアップされていてすごく綺麗ということで、ツインタワーの最初いた方に戻ってきました。これからメトロに乗ってホテルに戻ります。2024年5月31日世界周遊163日目です。仕事が終わったので外に出ようと思ったら雨が降ってきちゃいました。スコールですね。今日は私の高校の先生が今マレーシアに住んでいるということで、彼に会いに行くんだけど、せっかく今雨が止んだんでちょっとだけ街を散策してから行きたいと思います。クアラルンプールにはいつの間にかあんなに大きなビルが建ってる。そして私は今どこを歩いてんだろう。行きたいのは向こう側なんですが道がなくて行けないですね。クアラルンプールの名前の由来、クアラは川の合流地点、ルンプールは泥を意味します。ここが川の合流地点です。そしてこの先にあるこれはマスジッドジャメ、金曜モスクです。私が今いるここは広場になってるんだけど、ムルデカスクエア、つまり独立広場です。マレーシアが独立したのは1963年の9月、イギリスから独立です。この広場にはこんな感じで大きなマレーシアの国旗が掲げられてます。そしてこのムルデカスクエアの正面、こちらにはかっこいい建物、この名前はスルタン・アブドゥル・サマドビルディング。イギリス植民地時代の1897年にイギリス人建築家によって建設されました。かっこいい。このヤシの木があって南国な感じ、古いかっこいい建物、その後ろに見える近代的な建物、このバランスがすごくいいですね。この辺りはシャングリラホテルとかそういった高級ホテルが集まるエリアです。向こうにはねツインタワーも見えます。待ち合わせまであと30分ぐらいあるので一旦スターバックスで休憩します。スターバックスでカフェアメリカーノアイスを注文。 8.7 リンギットだったので日本円で287円です。すごく綺麗なスタバだね。ということで待ち合わせのホテルに到着したので行ってきます。いやー楽しかった。久しぶりに大好きな先生に会えたので嬉しかったです。明日は移動日、ホテルに到着したのでおやすみなさい。2024年6月1日世界周遊164日目です。ということでこれからクアラルンプール国際空港に向かいたいと思います。空港までは電車を利用します。来た時と同じパサルセニから KL セントラルまで行って、そこで別の電車に乗り換えます。パサルセニ駅から KL セントラルまでは1駅、チケットの値段は 1.3 リンギット、日本円で43円です。はい、ということで KL セントラル駅に到着です。ここでこの KLIA エクスプレスに乗り換えます。これが空港に行く特急ですね。 KL クアラルンプール IA インターナショナルエアポートです。電車のチケットはこっちのカウンターでも買えますが現金だけなのでこの機械で購入しました。1人55リンギットなので日本円で約1800円です。
Thank you。空港に到着したので、これからチェックインして出国します。マレーシア出国完了です。ということで、これからラウンジに行きたいと思います。ということで、今回利用するラウンジはトラベルクラブラウンジです。そろそろボーディングの時間になるのでゲートに移動します。次回はカザフスタン編。それでは今回の動画はこれで終わりにしたいと思います。ぜひチャンネル登録、いいね、コメントよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。